ゆうゆうチャンネル始まるよ。今日はアンパンマンのボリグレ、バツかドクロバックスか丸かの勝負をやってもらいと思います。ゆうぎで。オッケー。じゃあママがもうちょっと詳しく説明するね。今日はボーリングで、ボーリングの後ろにこういうマークがついてます。バツとか丸とかドクロマークとかついてます。これね、丸が4つ、バツが4つ、ドクロマーク2つついてます。丸の数だけお菓子がもらえます。こういうの4つ用意してます。で、バツはハズレです。で、ドクロマークはマイナス1です。取った丸が1個減っちゃいます。じゃあこのルールでちょっとやってみましょう。2回ボール2個あるんだよね。はい、どうぞ。じゃあボール2個あるから2回チャレンジできますよ。ボール1個投げて倒れたやつを回収して、もう1個のボールで残ってるピンを倒せるね。じゃあちょっと準備してみます。用意したピンは丸が4つ、バツが4つ、ドクロマークが2つの10ピンです。始まるよ。じゃあ、こんな感じで並べてみました。ゆうりちゃんがここの位置から転がして、ここでできるようになってます。じゃあ今から投げていきますよ。僕やりたい。 OK。 よし、やるよ。立てて投げていいよ。座ってやる。座ってやる。じゃあどっちでもいいよ。じゃあ1投目、1回投げたらちょっと待ってね。じゃあ1投目お願いします。おお。じゃあちょっと1回回収します。倒れたピン一旦回収しました。じゃあ残ったピンを2投目で倒してみましょう。おお、あー、あれ、マジ。すごい。ママだけ回収した。じゃあちょっと結果見てみましょう。結果発表。アンパンマンとカレーパンマンと、じゃあ結果発表します。ゆうりちゃんちょっと下降りてみて。はい、結果発表です。なんとゆうりちゃん丸を3つ、バツを1つ、ドクロマーク1個、全部で5ピン倒しました。ということはドクロマークでちょっと丸が1個消えちゃうから2個、ゆうりちゃんはおやつの景品2個ゲットです。じゃあ今回ね、用意したハッピーターン、クアラのマーチ、札幌ポテト、キャラメルコーンあります。じゃあどうにしよう。これじゃあこれから1個だけ選んでいいよ。うん、2つね、2つゲットしたから、ゆりちゃん2つ選んでください。好きなの2つ選んで。どれがいい？丸3個だけど、ドクロマークが1個あるから丸が1個消えちゃうんだよね、マイナスで。だから2つ取ります。ゆりちゃん景品2つ選んでください。1個がいい。1個がいいの？めっちゃ謙虚じゃん。2つでもいいんだよ。2つでいいんだよ。1個がいい。え、じゃあまあ好きなの選んで。それ？キャラメルコーン。もう1個選んでいいよ。いやー、もう1個でいいよ。1個でいいの？じゃあ
今日のおやつはキャラメルコーンのもっとやりたい。お菓子に決定。よかったね、ゆりちゃん。もう一回やりたいよ。じゃあ、ちょっともう一回後でやってみようね。うん、じゃあ、最後にバイバイしようか。バイバイ。また見てね。トゥネドクドクはここだよ。チャンネル登録もこっち見て言って。ここだよ。めっちゃ上の方にあるね、チャンネル登録。バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。今日のセイク。バイバイ。セイクの手でバイバイってしてあげたらユリ。いいよ。キックバイバイしてる。じゃあまたね、バイバイってして。バイバイ。ユリこっち見てよ。またね。バイバイ。